もこんにちは、こんばんは、ひなたです。今日はですね、ちょっと閲覧中になるかもしれないんですけど、この前皆さん知ってるか知らないかちょっとわかんないんですけども、タロアゲアゲっていうその YouTuber がいるじゃないですか。タロアゲアゲがやってたネタがすごくね、私的には興味深かったので、私もやってみたいなと思ってちょっと今回やっていきたいと思います。で、その内容なんだけど、こちらの毛穴パックを使った動画なんだけど、このね、毛穴パックって普通にさ、濡らしてペッて貼って乾いたらベリって剥がすタイプのやつじゃん。じゃなくって、このオールナインを塗って10分ぐらい放置した後にこのパックをするとめちゃくちゃ角質っていうか、その汚れが取れるみたいなんで、ちょっとやってみたいなと思ってやっていきたいと思います。あのね、私ね、結構ね、鼻の頭にね、角質っていうかすごく溜まっちゃうタイプの人で、1ヶ月に 2,3 回やっちゃうほど結構ヘビーユーザーなんだけど、だからこれあんまりね、やりすぎると良くないって言うんだよね。逆に毛穴が開きすぎてさ、あかんっていう子もあるんだけど、まあ私はちょっとあの鼻のあれがすごすぎるのでちょっとやっちゃってるんですけども、うん、あ、そうでさ、ちょっとチークの位置を変えてみた。いつもはさ、目の下に入れてたんだけど、今回は今ここに入れてる。なんかでも割とこっちでもいい気がしてきたから、ちょっとこっちに変えようかなって思ってます。はい、ということで、オロナイン初めて買ったわ。オロナインを塗って塗るから、ちょっと待って、一回お化粧ここだけ落としていきたいと思います。はい、落としてきました。あの鼻の周りだけって言ったんだけど、ここから下全部落としちゃいました。ちょっと鼻赤くなっちゃった。それではですね、オロナインを塗っていきたいと思います。このオロナインを塗ることでなんかね、毛穴がすごく開くらしいの。だからこれを塗ってからパックをするとめちゃくちゃごっそり取れるっていうらしいです。でもね、タロアゲアゲがねめちゃくちゃ取れてたから、これはねちょっとやってみたいと思ったのよ。これで鼻が角質綺麗になったらめっちゃいいんだけどちょっと白いんだけど、こんな感じで塗るのでいいのかな、ちょっと調べよう。はい、ということで、こんな感じでね、あの小鼻の周り、このパックをつけるあたりにオロナインを結構塗りたくったので、とりあえず10分待っていきたいと思います。ちょっとね、やりながらなんだけど、これをやるのに何にもネットで調べなくって、タロアゲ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 やってたやつをそのこのままやってるだけだから、ちょっとね不安になってきた。たっぷりの泡で洗顔をしたら、水分をしっかり拭き取り、肌に対して1ミリくらいの厚さのラインを塗ります。鼻の毛穴が隠れるくらいが目安です。やべ、隠れてねえじゃん。結構塗るんだねこれ。その後10分から15分ほど放置してぬるま湯で洗い流します。ぬるま湯で洗顔し、オロナインの油分をしっかり落としたら、通常通り毛穴パックをします。これで取れるらしいよ。なぜオロナインパックで角質が取れるのか。オロナインに含まれている2つの成分が毛穴汚れに作用していることがポイントです。クロルヘキシジングルコン酸塩液、あまり聞かない名前ですね。そうですね、オロナインパックで角質を取るのは危険。なぜ、それ危険なの？で、危険なことやってんの？オロナインパックは個人的におすすめではありません。顔ダニという言葉を聞いたことはありませんけど、ないですね。なんかこの開いた毛穴にこうやってやってポッて取って、でわあすごい綺麗で取れちゃって、あとに何もね、あの毛穴を引き締めるなんか化粧水とかローションとかを塗らなくって、その毛穴にバイ菌が入っちゃってどんどん黒ずみがひどくなっちゃうよっていうケースもあるらしいんだけど、まあでもこのアフターケアをすれば大丈夫らしいので、ちゃんとアフターケアをしましょうっていうことですね。でもなんかちょっとね、オロナインを塗ってこんなになんかバイ菌が入るのって思う方は、蒸しタオルを鼻にのせて毛穴を開いてから毛穴パックをするといいよって書いてあったんで、まあどっちかですね。うん、ちょっとやってみたかったの、好奇心が大きかったので、オロナインでやりました。はい、あれから10分経ったんで、うわ湯気がすごい。一回蒸しタオルで拭いてから、あっつ、蒸しじゃねえじゃん。蒸しタオルで拭いてから、このなんだっけ、ぬるま湯で洗い流していきたいと思います。はい、蒸しタオルで拭き取って洗い流してきました。それではちょっとアップにしました。水で鼻を濡らしてから普通に貼ってきます。ちょっと上目に貼りすぎちゃった。はい、貼れました。そしたらパックが硬くなるまで待ちたいと思います。はい、ということで、あの水分が飛んでパリパリになりましたので、剥がしていきたいと思います。さあ、どうなるのでしょうか。ん、
なんかいつもはね、ここの脇の方は取れて、頭のてっぺんのところはねちょっと取れないんですけど、今回なんかここの辺に結構オロナインを塗ったんで、すごい取れた気がする。ちょっと閲覧注意だから、ちょっと見たい方は見たいで、見たくない人は見たくないでお願いします。自己責任でお願いします。あー、まあ、白だから見えないかもしれない。じゃん、こんな感じに取れました。めっちゃ取れた。やばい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 。なんかでもさ、これ白だからそんなに見えないかもしれないけど、毛穴パックが黒だったらめちゃくちゃ気持ち悪い状態になってたと思うけど、びっくりした、めっちゃ取れた。はい、ということでここからが大事な時期なんですけれども、毛穴パックをした後のスキンケアが大事っていうことで、あの開いた毛穴をまた閉じなきゃいけないんですよ。そうしなきゃ結局はまた汚れが入って角質が溜まっちゃうので、私は一回冷やしたタオルでちょいと毛穴を引き締めたいと思います。冷蔵庫でキンキンに冷やしたタオルで拭き取りたいと思います。サイトには一番手っ取り早いのは冷水で毛穴を引き締めるのが一番手っ取り早いみたいなんですけど、めっちゃ鼻赤いじゃん。私は今回はちょっとイプサのローションで引き締めたいと思います。これは塗ると毛穴を引き締めてくれる効果があるので、これを塗ります。はい、ということでオロナイン毛穴パック終了でーす。結構ね取れてびっくりしました。いつもだったら全然取れない部分が取れたから、やっぱ効果はあるんだなって思ったんだけど、でもやっぱりちょっとねさっきの記事読んで怖かったんで、アフターケアをちゃんと注意してやるっていうことを頭に入れてやってみるといいかなって思います。まあ、全部が全部取れたってわけじゃないから、まだちょっと黒ずみっていうか残ってるところはあるんだけど、まあ、このぐらいがちょうどいいのかなって思いました。ということで皆さんもよかったらあのアフターケアに注意してやってみてくださいね。もうやるかやらないかは自己責任でお願いします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。